性能高級タックルに飽き始めた私は、思い出のロッドとリールでもっと魚を釣りたいと思った。久々の糸同士に手こずったが視聴者から有力情報が得られた。糸同士用のワイヤーって先にワイヤー単体で穂先側から通してリールの糸と接続して穂先側から引っ張り出して通すんじゃないの？ありがとうございます。27年前に知りたかったです。とにかく魚が釣りたいけれど冬の川は難しすぎるので、ニジマスの釣り堀に行くことにした。大宮駅からバスで10分の管理釣り場で本格に向かう。電車の中のスコーピオンアンタです。バスの中のスコーピオンアンタです。到着して気がついたんだけど、風強くねえ。管理釣り場で風速5メーター前後はほぼ不明です。ちなみにこの日からスマホが謎の予測変換をするようになった。とにかく今日は IG ハイスピードスコーピオンに悩まされることになった。
中